食の学類長の正源寺です。空白を埋めるだけでは満足しない、これは私が機会があるごとに申し上げてきた言葉であります。昨年の4月食の学類が開設されたわけですけれども、これによってですね、東北6県の中で唯一農学系の学部が存在しない、空白だった福島県、この空白が解消されたわけであります。ただ大切なのはですね、福島大学食農学類ならではの教育と研究を築き上げることだと思っております。単に空白を埋めるだけでは満足しないと、こういうことであります。ですね、私どもは1学年100人ほどの学生、それから専任教員が40人弱ということでありますので、国立大学の中で最も小さな学部の部類に属しております。そうであればなおさらのこと、特色のある教育と研究を必要としているはずであります。食農学類が重視している理念にはですね、具体的な課題に取り組む実践性、それからですね、社会のいろいろな問題、これにですね、真摯に向き合う貢献性、これを重視しているわけであります。で、ここにはですね、当然のことながら巨大地震、あるいは原子力災害、ここからのですね、復興というこの思いが込められているわけであります。で、実践性を重んじる教育という点ではですね、1年生の最初の学期から農場などでの実習がスタートいたします。普通の農学系の学部ですと、2年次あるいは3年次になって始まるわけですけれども、私どもはですね、最初の学年の最初の学期から農場実習を行っております。これは生産の現場に触れるという意味での効果はもちろんでありますけれども、学生同士の交流、あるいはですね、学生と教員の間のコミュニケーション、この場としても私は非常に有益だろうと考えております。実践性と貢献性に加えてですね、もう一つ、専門の壁を越える学際性、ここも強調しております。食農学類にはですね、4つの専門コースが設けられております。これは食の流れに沿ったコース設定と言っていいと思います。森林も含む生産環境学コース、それから作物の栽培などの農業生産学コース、それをですね、食品に作り上げる食品科学コース、この3つのコース、それからですね、これをつなぐ役割を果たす農業系学コース、合わせて全部で4つのコースからなる専門分野ということになるわけであります。で、4つの分野がですね、協力をして食の流れの全体がレベルアップすること、これによってですね、近未来の価値ある食料、農業、農村が作り上げられる、これが私どものコースの設定の狙いであります。で、それぞれのコースのベースにある科学、サイエンスですね、これはですね、物理学もあれば科学、化学ですね、あるいは生物学、それから経済学と、こういった形でですね、かなり異なっているわけであります。言うなれば、言語体系が異なっていると、こう言っていいわけであります。で、学部段階の学生さんもですね、実はですね、2年生、3年生と進んでいくにつれてですね、専門性を高めていきます。したがってですね、その領域ならではの専門用語、それからその領域ならではの思考方法、これを身につけていくわけです。で、ここから先が大事なんですけども、その身につけたものをですね、他の専門分野の人に噛み砕いて分かりやすく伝える、このことを目指してほしいというのが私どもの願いであります。で、実は私自身の若かりし頃の経験なんですけれども、多少勉強したなと思ってですね、他の専門の人にですね、伝えようとしてもですね、うまく伝わらないんですね。噛み止めと本質はあまり理解してなかったと、もう一回勉強し直そうと、こういう思いが私の若い頃にもありました。学生の皆さんはですね、2年生の後期からですね、専門コースに所属いたします。で、専門を深めていくわけです。ただ同時にですね、2年生の後期から3年生にかけて、県内、最初はですね、9市町村を予定しておりますけれども、これをフィールドとする農学実践型教育もスタートいたします。これはですね、頻繁に現地を訪れて現場の課題を解決する、そのために学んでいくと、こういうカリキュラムであります。で、ここが肝心なんですけれども、9つのチーム、9市町村にそれぞれチームができるわけでありますけれども、
学生もですね、教員もコース横断型の混成部隊として、組織されることになります。まあ、実践性、高潔性を思い入ると同時にですね、学際性を重視したカリキュラム、これが農学実践型教育だということであります。さて、最後になりましたけれども、残念ながら新型コロナウイルスの感染拡大、これ未だに収束の気配がありません。授業の形態はもちろんでありますけれども、学生の皆さん、その日常の生活についてもですね、従来の方式が通用しない、こういう場面、これが連続していると、こう申し上げても良いほどであります。ここはですね、まあ予断にとらわれることなく、大学として新型コロナウイルス対策に全力でもって取り組んでいくつもりであります。ただ同時にですね、実践性、貢献性、学際性、これを重視する私たちの食農学類の理念、姿勢、これには変わりはありません。むしろですね、不安定な状態だからこそ、実践性、貢献性、あるいは学際性の重要性をですね、しっかり身につけていただきたい、これが我々の願いであります。生まれたばかりではありますけれども、いわばもうすでに育ち盛りになっているのが我々食農学類であります。この食農学類と共に歩んでくれる若い意欲的な学生の皆さんを歓迎したいと思います。